もうめちゃめちゃメスです。はい、ということで、今日もやっていくんですけどね、今日はね、確実にね、甲子園に、ね、出てくるね、急成長中のね、無名校ランキングね、ベスト3ということでね、まあこれはね、もうどういうことかっていうと、まあほんまにね、この甲子園終わってね、まあ、夏の予選とかで、まあ、ほんまに、ね、力をつけてきてるね、高校っていうことですよね。特に無名校ということで、ね、これはね、結構、なんていうんですか、まあ、京都国際もそうですし、あの、強くなるチームっていうのは、あれ、ちょっと強くなってきてんな、が爆発して、強豪校になるんですよ。もうまさにね、京都国際とか、まあ、修学館とかもそうでしたね。あの、いきなりね、バーンってね、強いところが出てくるんじゃなくて、ちょっとね、その予兆みたいな、ベスト4とかね、まあ、大阪開成とかもね、甲子園出る前とかにはね、ベスト4とかなったり、ね、だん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 ベスト8とかね、だんだんね、こう、力を上げてきて、ほんでね、それがね、伸びてきて、甲子園のね、強豪校に、ね、なっていくっていうのがね、結構このね、強豪校のね、なり方やと思うんで。でね、ここ最近ね、もう急成長してるね、無名校ということでね、ちょっとね、紹介していこうかなということで、ベスト3、もうここ2、3年では確実にね、甲子園出てくると、思います。まず3位が、須磨松風ですね。で、この須磨松風っていうのは、ね、これ、兵庫県で秋春2位やったんですよね。ほんでね、最後はちょっとね、まあ、早めというか、そのとこまで、上まで行けなかったんですけど、まあ、ピッチャーもね、めちゃくちゃ良かったですし、ほんでね、須磨松風ってね、なんていうんですかね、そこまでね、強豪校じゃないのにね、なんでね、強くなったかっていうと、今もね、兵庫県のね、戦力的なのがね、結構ね、分散し始めてるんですよ。ほんで、確かですけどね、須磨松風って量あったんかな？多分なかったと思うんですよ。で、それが多分、あの兵庫県ってね、意外とあの寮に入りたがる人っていうのが少ないですし、でこれは県民性かどうかわかんないんですけど、その兵庫県っていう高校ね、兵庫県内にある高校って意外とね、寮がある高校ってね、ちょっと僕の中ではね、少ないイメージなんですよ。で、報徳とかも一応あれ寮あるんですか、あれって。なんか寮ね、内説の方がね、結構ね、濃厚ですし、なんかね、その神戸国際は寮あるけど、ね、なんかそんなみたいなね。で、明石商業とか通いじゃないですか。だから強い高校がね、通いなんですよね。だからそれやったら、そのね、近場でね、強いチームというかね、いい選手がね、だんだんね、スマショフにね、まあ言ったらわざわざね、ね、寮に入るぐらいやったらってことで、スマショフに、集まってて。で、これがね、今2位とかなってくると、ほんま兵庫県内の、それこそ本物のね、名門とかあるじゃないですか。本物の名門校って、中学校のね、それこそ中学校のまあ、兵庫の名門校とかやったら、兵庫伊丹とか、スマクラブとかね、あとどこや、神戸ドラゴンズ、まあわかんないんですけど、まあこの辺のね、チームがどこに行くかっていうと、めちゃくちゃね、強豪校に行くんですよ。それこそね、報徳とか、ね、明石商業とかね。で、こういうね、名門チームによるいい選手はそんなとこ行くんですけど、あんまりね、名前のないね、兵庫県のね、チームあるじゃないですか。ね、僕たちでもあんまりね、聞いたことないような、兵庫県のボーイズのコーラは、ね、めちゃくちゃうまいやつはそれこそね、桐蔭とかね、その辺に、ね、引っ張られるんですけど、そこまでのやつってどこに行くかっていうと、この須磨松風とかその辺に行くんですよ。ほんで、この須磨松風にね、中学校の頃、ボーイズやった子らが、やっぱりね、ただ埋もれとっただけで、急成長して、めちゃくちゃいい選手になっていくんですよね。だから、この須磨松風とか、八代とかは強くなっていくね。まあ、八代が強くなった理由と、まあ、この須磨松風がね、これからね、強くなっていく理由はね、僕はちょっとね、似たようなものになってくるのかなと。だから、須磨松風は今後ね、かなりね、強い高校に、なってくると思いますし、まあ、甲子園ね、1回ぐらいはここ 2,3 年で行くんちゃうのかなと、思ってます。ほんでね、2位が、武装高校ですね。ね、神奈川県のね、武装って言ってね、いやいや、それは名門やろうとかね、言うかもしれないんですけども、神奈川県でね、激戦区神奈川でね、なかなかね、勝てない中ね、この武装っていうのは、まあ、正直なそこまで名門じゃないんですよ。もうその全国的に言ったらね、知らない人の方が多いですから。で、この武装高校は、ね、もうあともう一工夫あったらね、確実に甲子園に出てこれると思いますし、
今結構、この神奈川県ってやっぱり、相模とね、横浜がね、やっぱなんやかんやで、結局エグいなっていうね、こう、あとまあ、慶応もそうですけど、ちょっとさすがにレベル高すぎるやろと、なってるところに、こういう武装高校みたいな、まあ、いわば男子校のゴリゴリのね、まあ、言ったら、なんていうんですかね、ポテンシャルオブシチームみたいなのは、結構、なんていうんですかね、ファンというか、なんかいろんな方からね、まあ、言ったら応援されるんですよ、地元とかでもね。だからそれがね、意外とでかくて、やっぱりその地元にね、押されてるね、やっぱ選手ってよりか、やっぱその地元人気があるね、チームっていうのはね、かなりね、その中学生とかね、入ってくるんで、ほんで今回の、やっぱりこのね、SNS とかで名前が広がるっていうのが正直ね、結構すごいというか、いいと思うんですよ。だから来年とか私学とかのね、生徒はね、間違いなく増えますし、この武装高校もね、飛ばないやつはね、共学とかね、なんかそういうね、男子校の、なんかこう、ゴリゴリ系な、なんか男臭さみたいなのがね、結構こう、流行ってというか、こう、ハマってね、結構僕はね、こう、今後ね、かなり強くなってくると思いますし、やっぱりね、この武装高校何がいいってね、こんだけね、ポテンシャルでね、ゴリゴリね、押してるようなね、感じに見えて、結構ね、考えられたね、野球をしてるんで、まあその考えられた野球、まだそこまでね、めちゃくちゃ細かくはないんですけど、でもね、その思ってるよりかはね、しっかりしたね、野球をするんで、だから今後ね、かなり、はい、この武装高校っていうのは、もう2、3年では1回ぐらい神奈川県のこの均衡をね、選抜かもわかんないんですけど、破ってね、出てくるのかなと、僕は個人的に思ってます。ほんでね、1位は、前田再生効果ですよね。こう横浜高校のね、元監督がね、前動画でも話したんですけどね、兵庫県のね、この村の工業かなの、監督になって、ほんで名前が変わったんですよ、この再生効果って。ほんでね、やっぱりこの横浜高校の監督が入ったことによって、もうね、選手層っていうのが、もうめちゃくちゃエグくなってるんですよ。ほんまにね、兵庫夢咲クラブであったり、もうかなりね、名門校でね、結構徳島とかね、いろんなね、中国地方からもね、選手取ってるんで、この再生効果っていうのは、ほんまになんて言うんですかね、東洋大姫路張りにね、こう、選手集めというか、ね、いい選手をね、かなりね、集めてると思うんで、ちょっと今後は、ね、怖い存在になってくるのかなと、思ってますし、やっぱりね、兵庫県ってね、結局その、ずば抜けれないんですよ。これはなんでかっていうと、やっぱね、兵庫県っていうのはね、いろんな角度のね、強いチームがいるんですよ。ポテンシャルゴリ押しのね、まあ、それこそ、どこや、赤松陣じゃない、滝川第二とか、まあ、滝にはまあ細かいな。まあ、その、ポテンシャル自体は神戸国際とかか。で、報徳とかもそうじゃないですか。で、社みたいにやらしい野球をするね、チームとか、スマッシュオフみたいにバランスの取れたチーム、で、ポテンシャルご両親のね、東洋大姫路とかね、もういろんなね、チームがね、もう入り混ざってるんで、だから一強にはなれないんですよ。で、それはなんでかっていうと、そのチームだけをね、倒すためにね、ハマってる野球とかもあるんで、だからね、例えば報徳と、明石商業って、今回に明石商業がね、負けたんですけど、基本的にね、報徳はね、明石商業にはね、勝てないっていうね、言われてるぐらいね、相性がね、悪いですし、明石商業と報徳って。だからやっぱね、そうやってね、細かいことですけど、やっぱ兵庫県って入り乱れてるんで、だからその最後に、ね、勝ってるのはね、どこかって、ほんま、くじゅんとか、その日の調子でしか、ほんま、兵庫県だけは読めないんで、だこの再生効果みたいなね、チームがね、いろんなチームがね、潰し合って、で、この再生効果がね、ポンとね、出る可能性もありますし、普通にゴリゴリね、殴り合ってもね、この再生効果ってね、勝てると思うんで、だからこの再生効果は、まあほんまに、まあ、早くて2年で、まあ遅くても3年以内には、ね、確実にね、甲子園でできてね、甲子園でもね、かなりね、勝てるチームになってくるとまたね、なんか兵庫県だけね、なんかわけわからんぐらいね、選手層というかね、強くなるのかなと、思いましたということで、皆さんが思うね、意見とかね、あればね、ぜひね、コメントよろしくお願いしますということで、皆さんが思う、今後ね、出てくる無名校ランキング、
急成長中の無名校あればぜひコメント欄に。それじゃあお疲れ。